はい、こんにちは。かなちゃん2号とかなちゃん3号ですね。この2人は本当にラブラブですね。2号がオスで3号がメスなんですね。右側にいるちょっと小さい方、これが3号でメスですね。いつもこの2人はイチャイチャしてますね。人の家でいつもイチャイチャしてる。出会った時からすぐに仲良くなったみたいですね。2号は1号を取った公園で捕まえてきました。3号は家の庭で捕まえました。うちのかなちゃんたちはみんな自然の生き物だったんですね。すぐに人に慣れて餌を食べてくれたので安心でした。毎日小さなバッタを美味しそうに食べています。時にはミミズなども食べていますね。かなちゃんたちは水をよく飲むので毎日きれいな水を与えています。この隠れ家にしているのは去年のアジサイですね。アジサイが枯れたやつです。これを隠れ家にして遊んでいますね。実はこの土の中にはかなちゃん1号がいるんですね。かなちゃん1号は日本トカゲです。日本トカゲはいつも土の中にいますね。たまに表に出てきて日光浴をしています。日本カナヘビの2号と3号たちはいつも表にいますね。表で楽しそうに遊んでいます。見てください。カナちゃん3号のお腹ちょっと膨らんでいませんか。この後素敵なサプライズが起きたんですね。2号と3号はいつの間にか夫婦になっていたんですね。